はい、磯田君、お疲れ様です。どうも。天見見に会った時、元気な顔で挨拶してくれたき、頑張るかなと思って思ってたら、よう頑張ったね。ありがとうございます。期待に添えたかどうかわかりませんけど、頑張りました。いや、期待に添えすぎや。添えすぎで、はい、ありがとうございます。で、明日よね、はい、磯田君は、誰かにマークしますか？そうですね。もう広田君は練習仲間でもありますし、はい、もう信頼して、もうついていきます。ほんなら磯田君がもう広田君に全部任すと。はい、すべて任せます。練習仲間でもあるし、はい、多分思い切ってレースを組み立ててくれると思ってます。思い切りがやね、広田君はね。そうですね、もう迷いがないと思うんで、自分なりに頑張ってくれると思ってるんで。で、うるさい磯田君が後ろについたらもう絶対行かないかもね。よくご存知で。頑張ります。ということは広田君にマークして頑張ってください。はい、そうですね、はい、もう最後は優勝できるように頑張りますので、はい、応援よろしくお願いします。はい、どうも頑張ってありがとう。